皆さんこんにちは。IT ビジネスアナリストの深田萌でございます。私はですね、吉野先生とは昨年の WCH 議連以来知り合って、非常にいろんなアドバイスや教えをいただいております。今日はですね、吉野先生の久々の街頭演説という機会、その機会にこれだけの多くの方が集まられたということは、多くの方が吉野先生のその知性や強さに希望を抱いて期待をして集まっていらっしゃるのかなと思います。私も実はそういった人間の一人でして、WCH 議連にですね、参加させていただいて、皆さんが今その懸念されている国難の一つ、パンデミック条約が一体どうなっていくのかということを私も懸念して参加させていただきました。その中でやはりそのね、政府側の答弁、厚生労働省であるとか外務省の答弁ですね、そういったものに対して、吉野先生が鋭く、切り込んでいく姿を私のこの目でしかと、見届けております。やはり国際条約ですね、契約や国際条約、基本は英語なんです。その訳文に非常に嘘が多いんですね。そのことを今朝の WCH 議連第4回でも、私は外務省、厚労省の官僚の皆さんに、きちんと正しい訳を使って議論をしていただきたいと述べました。私は他の先生のことを悪く言うつもりはないんですけれども、ある党のある、議員先生がですね、ガットと呼ばれる協定で、その外国人に対して性格保護を出すのは憲法に違反しているのではないですかと、そのある議員が外務省に質問したところ、ガットという協定で、ネーション・トリーティーという言葉があり、外国人と日本人は同等に扱わなければならないんですという説明を受けて、なんとすごすごとその嘘の説明受け入れて帰ってきたんですよ。私はそれがものすごく不満だったんですよね。このネーション・トリーティーという言葉、内国民待遇ではなく内国船員待遇というふうに訳すべきところなんです。ガットは経済協定なので性格保護を払うか払わないか、そんなところにまで効力が及ぶはずはないんですよ。そういう契約、条約に対する基本知識、英単語に対する正しい理解ができていないとですね、国会議員といえども省庁の嘘の説明にあっさり騙されてしまう、そういう情けない国会議員の姿、私はこの目で見てきたんです。それに対してですね、 WCH 議連第2回の私が見た吉野先生の姿、まさに頼もしかったです。そこで配布されたパンデミック条約の原文さっと読んで、すぐにこの条約おかしいですよねって先生おっしゃいました。そこにあるのは、最後には最初に契約書というのはこの定義をしないといけないんです。それにもかかわらず、このいわゆるパンデミック条約、最初にあるのは用語の使い方なんですよ。用語の使い方をおかしいですよねと。しかもパンデミックの定義の中に、経済的な損失が発生したするという言葉も含まれていて、それはおかしいんじゃないんですかということを吉野先生おっしゃいました。初見のパンデミック条約英語の原文でここまでね、正しく切り込んでいってる、そういう人が私は国会議員にふさわしいんじゃないかなと思いました。皆さんもそう思いますよね。私たち政府のいろんな嘘に騙されてきたんですよ。日本語で書いて
律ですら嘘の解釈を説明される。英語で書かれた条約、嘘の訳文に嘘の解釈で説明される。そういったことと私たち戦っていかないといけないんです。そうするとですね、やはり私たちの代理人として国会の場で戦っていく方、姿勢の高い方じゃないと、そして勇気のある方じゃないと託せませんよね。私は WCH 議連で吉野先生のお姿発言を見て、まさにこういう方の出現を私は待っていたと思いました。皆さんも同じだと思います。だからこそこれだけの方が集まったんだと、私も本当に吉野先生頼もしい方だと思っています。ここからですね、パンデミック条約締結、そして憲法改定という2つの山場がやってきます。私がパンデミック条約で一番懸念していることはですね、世界の監視システム、これが構築される布石になるんじゃないかということです。パンデミック条約と国際保健規則 IHR の中には公衆衛生サーベイランスという言葉が入っていて、これサーベイランスというふうに書いてあるんですけれども、本当の意味は監視という意味なんです。公衆衛生を取り締まるために世界中の人を監視していく、そしてその監視システムを第三諸国、途上国に対してもそれが提供できるように先進国は努めなければならないという、このような文言が入っているわけです。皆さん、私は IT ビジネスアナリストなのに、なぜパンデミック条約に興味を持っているのか、そのように疑問を持たれたことありますよね。実は私は長年、中国が監視システムを作り上げようとしているということを調査しています。その中で今回皆さんの血税1兆円以上を注いで作られる熊本の TSMC 工場、あそこで作られるものが実は日本企業が必要としている半導体ではなく、監視カメラ用のインテリジェンスビジョンセンサーだということを知ってしまいました。なぜ私たちのお金で監視システム用のチップを作っているんでしょうか。そこの需要はどこにあるんだろうと私はずっと疑問に思っていました。ところがパンデミック条約と IHR 改正規則を見ると書いてあるわけですよ。先進国が発展途上国の監視システムの能力を強化することに協力するというふうに書いてあるんです。これビジネスなんです。日本政府は皆さんのお金1兆円も注いで監視システム用のチップを作る工場を誘致しました。そしてそこでこれから莫大に売れる監視システム、世界中に売っていくわけですよね。その利権のために進められているのではないかと私は疑っているわけです。そうじゃないと熊本にあの巨大な工場いらないんですよ。半導体不足はもう解消されて、今あそこで使ってる 作ろうとしているもの、今の私たちに必要ではないものなんです。私たちのお金で世界に監視システムが構築される、そしてその利益はたった一社 TSMC という台湾企業に流れていくんです。皆さん、このような政府の欺瞞、政府の嘘、しっかりと戦っていかなければ私たちは人権、基本的人権や言論の自由、表現の自由を失うことになります。これから国難がやってきます。2つの山場が来ます。1つ目はパンデミック条約です。そして2つ目は憲法改正です。でも皆さん、共に戦っていきましょう。ここに吉野俊明という皆さんを代理人、皆さんの素晴らしい代理人、
吉野さんがいらっしゃいます。これからどんな苦難が来ても共に皆さんと一緒に戦っていけばと思います。吉野先生、これからもよろしくお願いします。